構頑丈やね。うん、トートバッグやね。うん、黒豆おいで。ほらこうしてやろおお。いきなりそれ入れんよ。新品の匂いがする。ん、本当や。これ嫌がらん。どんなんなってる。ちょっと開けてみてよ。ジャックがこれ入れるんやろ。でこれやん、これ予備。あ、これか。あ、ちょっと柔らかくなれば開きやすくなるか。まだ硬い。これ何やろな。これ説明書きが入ってる。あ、これ横に入れる板やわ、多分。うん、これはこう、こっちでじゃない、多分こうじゃない、うん、こうで、なに、なに、ちょ、多分それ違うで、これ中に入れる感じになってる、その、そこの中にポケット。ああ、なるほどね。え、これ予備ってことっていうか、あ、違うと思う。違う、それを入れるんかな、うん、サイズなんか分かりづらいの書き方、うん、やった。でも高さが合わないね。もうちょっと下に入るの。入らん入らん、やっぱこっちじゃん。はい、ちょうどすぎるぐらい、ちょうどつけてた。あ、いいだろ、うん、そんなもんや。多分これを敷いて、お好みでこれを敷くか、まあ、家のブランケットを敷くかみたいな。ヘッドシーツとかを中に入れてもいいってこと。そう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 、うん、よし。おで、これはハーネスやね。ハーネス、うん、そうやね。クマ、クマちょっと入ってみ。クマちゃん、ほら、なんでそっちに興味があるの。カサカサが。クマ、おいで。そっからこう顔を出したりとかって。ちょっと見てみる。なんで入らん。こういうの入るの好きやわ、うん、ほら、あー、ちょっと熊好き、黒豆、ほら、この中は、はい、入った。え、これ顔出ないの。横は見えないんだ。まあいいか。あれ、横見えるやつじゃなかったっけ、これ。違うんだ。あ、それキャッツイシュー。そうか、じゃあどうしたらいいんだろう。このいいんじゃない、こっからだね。こっからみたいな感じ、みんな。なんていうか、ね、写真を。こうして、こうやって。そこ開けたらかな。ここメッシュじゃないのか、うん、ちょっと思ったのと違ったな。まあいいんじゃない、それはそれとして。ちょっと中1回入れてみてよ。もう1回入って中入れてどんな重さかとか見てみてな、うん、今ちょうどいいぐらいかな。うん、あ、なんや、ちょっとじゃ、返品する、できんの。せんて、いいよ、もうそれはそれ。ちょっと一回入れてみよう。入れてみてからやらんと、そこどんくらいになるかとか分からん。ね、僕ちょっと無理やり。あ、嫌なのかな。でもなんか後ろにこういうボタンポンポンってつけてほしい。あ、全部全面汚れちゃう。本当や。あれ、あの、なんかの椅子の上とかにしかもう置けないね、うん、絶対。ちょっとがなんか残念な気がする。値段の割にって感じ。うん、これ何が入るの。これはさ、ここメッシュがいいよね。とだったら。なんでそこメッシュにせんかったの。マジで。
怖がる子がいるから。いやえ、でもさ、ちょっと見ていい？ちょっと上からだと見れるの、うん、もっと前も見える、うん、こういうつもりじゃなかったんだよね。ちょっと違うな。うん、違う。写真じゃ分からんの。うん、意味分からん。あ、かわいい。ちょっと写真。まあでもこれはこれでいいんじゃない。落ち着いている。住みかになってる。でももうちょっと大きくなったらもう。大豆用かな。ねえ。ちゃんと言うの、男の子はちょっとこれきついんじゃないの。ちょっとね、子猫用みたいな。でも白に黒似合うな。うん、似合う似合う。あ、出ちゃうの。もう一回入ってこれなんかポケットこれで、これ二つだけなんだ。あ、でもこれなんかクッションになってるね。痛くはないね、これ。ここもっきりクッション入ってる。あっち。いい匂いするのかな。大ちゃんも似合うな、これ。白と白で。うん、大ちゃん用にしようかな。かわいい。大さん。これ何種類か買えばいいんじゃないの。その用途に合わせて。これ何かあった時のためとかさ。だから置く場所がそんなにないし。車なくても大丈夫。保護猫とか触るんたらやっぱプラスチックじゃないとね。そらそら。これは家猫用でいいとか、うん。あれだけど。ほら、クマ。大ちゃんも出てきて。カーテン開ける？そういう出し方やめて。無理やりやが。ああ。遊んでほしいやな。Thank you.